皆さん、おはこんばんちは。上田市倫理法人会横山清春です。私が生まれる時のインシデントを小学校5年生で知ることをきっかけに、45歳まで母を恨み続けた人生。しかし、純粋倫理を学び、習慣を変え、潜在意識を変え、思考を変えることで、意図した通りの未来を作ることができるポイントをお伝えします。11月8日朝6時から上田東急レイホテルで行います。ぜひお越しいただき、共に素晴らしい時間を過ごしましょう。